ございます。言うてるやろ。すいません。お前今日、ええな車でホールやん。え？量ええでしょ。8時からや。え？遅れんねん。え、なんすか？遅れる言うてんねん。ちょ、はい、見て、これ中まで分かんない。そうです。これ、こういうやつ、食べて大丈夫？茶色です。どうしたこっち？はい、どうも。すみません。すぐ、ちょっと申し訳ないです。失礼します。船長、これが高い気どうてないみたいな。高い気どうなっていいですか？店長、何一人でイライラしてるんですか？イライラしてるの、こいつじゃなくて何なんですか？聞こえないんですよ、多分。それで余計なんか効率悪くなってるの分かんないですか？分かってるよ。何ですか、いきなりレイナの前が強がってるんですか？ちゃうわ、何や、お前やっとくから、この部屋持っていけ。はよ、はよ行けよ。おはよう。あ、どうやろう、ピーチ。あ、え、きついですか？ちょっとね。うん？え？私、ピーチはきつい。餃子回すか。じゃあまた何分でできるんすか。今作っとんねん。
もう早く車持って行け。どこっすか。15や言うてるやろ。レイナ、クシー、それ何宅？30。 OK、どんくらいあと？もうすぐ。了解。はい、これギャリン。はい、はい、あの、量、そろそろ行くから。どこも全部じゃん。あ、行け。あと、けどこれだけです。あ、そうだ、出てるやん。これ何回見た？ラストオーダー取ってこい言うてんの。時間過ぎてない。あ、言ってこいやん、ラストオーダー全部の宅行けるとこ行ってこい。ブリとマグロ山。あ、あと餃子は。ヤマとか聞いてないですけど。よ、ええ加減にしてください。早く聞いてこいや。バイトのこと舐めてます？何がやねん。いや、今からお客さん謝りに行く。俺らホールなんですよ。別にね、あれ、料理遅なるのはしゃあない部分もあるんで、別に謝りますけど、店長が勝手にイライラして、でそれ伝達せんと。それを俺らの店にされて謝るおかしくないですか。それがお前らの仕事やな。行け。うん、無理さ。もう僕とりあえずもう時間なんで上がります。あともう謝ってくださいね店長。お疲れっす。やば、お前何つったって。お前が聞き直してこい。はい、行け。
さ、キッチンいつ覚えんの？じゃあ何年働いてんの？半年寝てるのもっとできるしさ。じゃあ研修からやりますか。先から黙って聞いてたら調子乗りすぎちゃいます。自分が雄大にイライラして私キッチンにしたんでしょ。そんなん今日急に言われていきなりやし、できるわけないじゃないですか。前からですけど自己中なんかほんまに怖くないですよ。もう私帰りますね。待てよ。よし、行きます。ありがとう。例のスキャンカード来てたんですけど、どうしたんですか店長。大丈夫ですか？大丈夫。